やっほー、せやです。今回もまたバカくだらない企画やってもらおうと思えばこれ皆さん大好きのね、あのスタバの企画なんですけど、まあ、そのタイトルがスタバ行ってくるよって言っておいて、僕が買ってきたこの中身がインスタントコーヒーだったらスタバ好きの夢は気づくのか、やっていこうと思いますでなんでこんなことできるかっていうとですね、あの前覚えてくれて、見て覚えてくれてる方はね、スタバの企画でもこれをプレゼントしたんですよ、タンブラーで。これって中身入れられるんですよね、これ渡したら。まだ未だ使ったことなく、水使うぐらいしかなくて、でもう僕これをプレゼントする時からもう絶対この企画やりたいと思ってたんですよ。で今回使うのがこのネスカフェのねふわラテってやつなんですけど、まあこれ美味しいやつなんですよね。だから僕これをちょっとあのこの中にあのぶち込んで一着伸ばせようと思います。で今回ね結構その心理戦になってくると思うので、この後僕がスタバに行くって言います。でちょっとスタバ行って新作飲みたいだろうから新作買うねって言います。で僕はそれでこのタンブラー持ってきて、せっかくだからこれに入れよってんちゃいます。でこれはおすすめのやつ入れよって言います。そしたらこういう心理があったわけじゃないですか。僕はスタバに行ってスタバを持って帰ってきてるってことは、この中身もスタバじゃないだろうって疑わないと思うんですよね。その心理戦というか、その心理をつくというか、今回そういうちょっとまた高度なタクティクスをねちょっとまた やっていこうかなと思うんですけど、んちゃんないねスタバ好きだい、スタバのアンバサダーになりたいって言ってるのにこれもう見抜けなかったらもうマジで面白い結果になると思うんですよ。まあちょっとねこううんちゃんの反応に期待なんですけど、ちょっとね本当マジでめちゃめちゃ楽しいのでよかったら最後まで見てください。それではやっていきます。うんちゃんちょっとスタバ行くけど、ちょっとスタバ行ってみるね。待って、あれ飲みたくね。なんかさっき携帯調べたらさ、桜ラテだっけ、新しいやつ出たから買ってこようと。え、私も飲みたい。うん、なら飲むでしょ。飲む。でさ、前さ、これプレゼントしたじゃん、これ。これなんかジムで水しか使ってないから、うんちゃんのやつこの中に入れていこうかなと思って。え、じゃあこれ、私これでいいの？うんちゃんこれでいい。なんで触らせてるの？うんちゃんこれでいい。触るのはこれ今から神聖なものを入れるんだぞ。何？だからこれなんかね、とりあえず桜ラテ、とりあえず俺飲むから。え、私も？うんちゃんも飲むけど、うん、なんかすげえなんかおすすめの、なんかタンブラーで合うような。なんかやつがあんだって、シンプルなやつ、うん、だからそれ入れてこようかなと思って、当ててみて、それ買ってくるから。え、分かった。だからりっちゃん家に行って、その代わりそれ教えてもらったやつだから、あげるけど、うん、そっか、じゃあ楽しみます。楽しみで、やばいな、なんでそんなわけ。うん、おすすめされたやつだから楽しみで待ってるから。うん、じゃあ待ってて、うん、じゃあね。はい、ということでスタバに到着したので今から買いに行ってきちゃいます楽しみだぜ桜ラテ、はい、ということで買ってきちゃいましたでそれがこれです。桜ソイラテってやつをちょっと買ってきました。これはね通常のやつです。で今回ですね、先ほど皆さんに見せたこちらをネスカフェのやつを、このもう事前にねお湯入れてきたので、この中でちょっと入れちゃいますマジで楽しいなって、入れちゃいよう。はい、おお、2杯分なので最後にもう1回入れちゃいます。 OK、 あともうシェイクすれば恥ずかしくないですか、シェイクすればもう多分バレないと思うので、シェイクボキューなモルサーゲースマジで俺最低だよな俺まあ本当どんな反応するかマジ楽しみなので、よし、じゃあちょっと行ってきます。パッケージかわいいでしょ。桜のやつだ。ちょっとこぼれちゃったけど、ごめん。綺麗。いやあ、今年のもなんかすごくいいね。かわいいでしょ。かわいい。かわいいね、ベル。よかったね。ベル、いるいる。うわ、美味しそう。もう今年の桜のやつ早く飲みたかったの。よいしょ。あ、しかも俺にしたんだ。豆乳。あ、じゃあ豆乳なの。ソイラテってやつ。ソイラテの。あ、そうなの。桜ソイラテってやつ。いいね、美味しいじゃん絶対これ。マイウェイ絶対美味しいじゃん。よいしょ。飲んでいいの。まずこれは後でお預け。これはお預け。ハエ見てるな。じゃあこれだよ、これだよ。
これ。え、振って大丈夫？大丈夫大丈夫、振って。もうこれがそのおすすめのやつ、飲んでみて。どう？あ、いい匂いする。どんな匂い？え、コーヒーの匂い。コーヒーの匂い、まあ、シンプルだな。じゃあ、うん、なんだろう、当てようか。うん。じゃあいただきます、うん、どうぞ。じゃあせっかく買ってきてくれたからね、うん、これいっぱい入ってる、こんだけ入ってるの。そうだよ、やば、これでトールサイズだから。あ、そうなんだ。そうそう、めっちゃ幸せ。さあどうですか。おおいしい。おいしい、うん、どんな感じ。なうん、これは、あ、確かにシンプルだね。ないつも飲んでるホワイトモカとはまた別のあっさりとした感じ、味が、うん、これはカフェラテですね。まあカフェラテっていうか、あれだね、スターバックスラテってやつ。あ、そうそう、ラテ、ラテでしょ、うん、大丈夫、みーちゃん知識ある？あるよ、あるよ。え、ラテでしょこれ、うん、スターバックスラテって飲んだことないっけ。まあ、ないけど、でもラテっぽい味するなと思って、うん、ラテン系、うん、ラテン系、ラテでしょ、ラテでしょこれ。そう、ラテだよ、そう、スターバックスラテ。やっぱりね、ほら、やっぱりラテ。どう、そのシンプル。え、ちょっと聞きたいわ。え、全然めっちゃ美味しい。へぇ、美味しい。美味しい、うん、どう美味しいの。なんか、うん、クリーミー、すごいね、クリームの味が、飲むと、一口で飲むと、うん、クリームの味が後からふわーってくる感じ。スタバっぽい、うん、スタバっぽいね、うん、スタバっぽいんだ、俺。やっぱでも、やっぱそうだよね、だってスターバックスラテって書いてあるもんね。うん、めっちゃ美味しい。あー美味しい、飲んでみて、美味しいよ、うん、だってやっちゃまだこれお預けだから、うん、早く飲みたい。うん、うまいね。あうみやいうみやい、うまい。なんでそこで笑ってんの。いや、結構初めて飲んだから、スターバックスラテ。 うまいね。え、美味しくない。うん、全然なんかさ、これ一人全部飲んじゃいそう、いかん気分なんだけど。なんかさ、スタバのコーヒーでさ、実際に行ってさ、うん、あれやったじゃん、うん、あのシンプルの普通のブラックコーヒーはすごい深みのある感じだけど、うん、これラテだからさ、うん、そのコーヒーの匂いっていうの、うん、があんま深みがない感じだから、だから普通に、なんだろう、あの豆じゃなさそうと。そう、あのコーヒーが、そのコーヒーの味が苦手な人でも全然飲めるようになってんのかなと思って、ラテは。風味をちょっと消してんのかなと。すごいね、じゃあなんかもうあの評論家じゃないすごいね。いや、ここまでなんかこうで、タンブラーと違うんだよ、やっぱ味がね、違うね、確かに、うん、だからより美味しく、もなんでかというと、うん、さ、この自分のマイボトル、スタバのマイボトルで飲むっていうのは、なんかスタバのファンとして、うん、やっぱ美味しくより感じるんじゃないかな。じゃあアンバサダーなれんじゃない、ちょっと飲んでみて、じゃあこれ、うん、まあそうだね、アンバサダーなれんじゃね。いやー、なれちゃう、まあ、大丈夫、なれちゃうみたいな。まあ目と鼻の先って感じ、鼻の先、うん、すごいね、なれんじゃね、うん、じゃあこっちもいただきます、ね、それ飲んでみて。いやこれ本当にね、楽しみだった、これも、どう、これ女の子好きそうな味どっか行っちゃった大丈夫戻ってこない、おいしい、戻ってこないっつって、おいしい。もうね、今ね、温泉に使ってはぁーっていう気分だった。え、どう違う、豆は一緒そう。まあそうだね、すごいな、あるちゃんね。じゃあちょっとね、うん、知識増やした、知識増やした、うん、すごい ね、 やっぱね、マジで来んじゃないの、本当にそのタイアップみたいなのさ。うーん、まあそういうのをもらうためには、あともう少し勉強しないと勉強しないといけない、うん、そう、まだまだだね、もうちょっとこう並べて、これはこれで、これはこれみたいな感じでちゃんと説明できるぐらいにならないと、やっぱり自分の中で許せないから、そこは。まあそうだ、プライドがあるから、プライドがあるから、やっぱりここまで好きだって自分でも言ってるから。でも買ってきた甲斐あったな、あれ。いやー、やっぱりこういう寒い日はさ、うん、スタバだね。うん、そうだね、かっこいいじゃん、うん、スタバ決まる、スタバに限るよ決まった、もう欲してた、うん、体がね、もうスタバ欲しい、スタバ欲しいっていう体になってたから。じゃあこれ飲んでスタバ欲もうわ入ったみたいな、ス
タバ入ったみたいな感じになった。もう体中スタバがね巡り巡ってる。買ってきてよかった俺。やっぱこうやって買ってくるの嬉しい。買ってきてあげる。血糖値スパイクじゃなくて、うん、スタバスパイクがバーンっていってる。上がってる、うん、あるじゃんこっちも飲み、うん、もうあれだね、うん、いいんじゃないの全部飲む全部飲むみたいな。欲張りセットだね。ああ欲張りセット、欲張りセット。ちょっと、うん、トイレ行ってくる。よいしょ。ベルもトイレ行く。ベルもトイレ行く。一緒にね、一緒に行く、一緒に行くよ。おだまあにゃーん、あーよ。これどうしたの？ん？これ？あ、これ美味しいから買ってきたんだよ。いつ買ったの？これね、さっき買ってきた。さっきっていうか買ってきたんだよねこれ。そうなんだ。飲みたいでしょそれ。飲みたいこれ。飲みたい？ラテだ。そう、りちゃんこれもう飲んでるよこれ。飲んでないよ。もう飲んだよこれ。なんどこでいつ飲んだの？ねえ、嘘でしょ。これスタバでしょ。インスタントコーヒー。ねえ、待って、何それ言ってる。ねえ、本当に待って、やばいって。ああ、動画撮ってました。だよね、そうだよね。ああ、ね、やばいって、これ美味しいスタバ。ねえ、本当に、待って、待って、私本当にこれスタバだよねみたいなさ。そうスタバだよね、めっちゃ行きって言ってたじゃん。いやもちろんこのネスカフェも美味しいよ。美味しいから、うん、美味しい美味しい美味しい、うん、でもスタバではないんですよ。いやだから今回やりたかったのは、まあ、あの俺タンブラー買ったじゃん。これ前これ買った時からずっとやりたくて、うん、これを買った時からなんもうこれにインスタント入れてもうやろうと思って。でそれでコメントでも来てたの当時、それインスタント入れてくださいよみたいなの来てたから、やっぱみんな考えること一緒だなと思って、待ってこれはやばいって、うん、だって私これさもうこれスタバの ラテでしょとか言ってた。巡ってたんだもんね、うん、ね本当にやばい。待って本当に言ってることやばいよ。あんだっけ、アンバサダーだ、ま、アンバサダーまでもうちょっとだっけ。目と鼻の先っつった。目と鼻の先かな。どう、ね、本当にごめんなさい。嘘です。動画上げちゃうから。ねえ、ほんとこれじゃさ、ほんと私ほんとにスタバ好きなのって疑われちゃうじゃん。まあ好きだもんね。いや好きだけど、うん、これだって、うん、美味しいじゃんもん。美味しいからね、騙されちゃうと思うけど、うん、ね、うん、悪い顔してるよこの人。ほんとにあーさ、遠のいた。